こっちゃーまいこちゃんです。プリティー。こっちゃー。ゆずくです。ということでね、まあ、今日も舞子ちゃんに来てもらいました。はい、いやいや来てもらいましたっていつもおるけどな。おいということでね、うん、まあ、今回前回都市伝説の動画撮りました。チリに聞いてはいけないこと、うん、聞いたね。それで、まあ、前回に引き続き、うん、今回ももしかして都市伝説系、都市伝説系出ます。 Google マップあるじゃないですか。でそれに映った、まあ、怖いものとかをね、うん、紹介していきたいと思います。いや今日はじゃあ別に俺いらんな、入りますね。いや何何好きかよお前、おいボディタッチ積極的ね。怖いものとかね、うん、まあ、珍しいものとか変なものとかね集めてきたんで、ほう、まあ、今回それ見ていこうかな。あーちょっとこれ気になるかもしれない、うん、気になるよね。ということで、はい、まあ、早速紹介していきますか。はい、じゃあまず一つ目、うい、カプチン派のカタコンベ。待って待って、ね、カプチン派のカタコンベなんなんそれ一体。なんかミイラが見れる場所みたいな、うん、8000人分のミイラ。やだな、見てこれ。おい無理無理無理、マジでこういうの無理よ。ほんとに無理、これが見る、うん、ほら見てこれ、展示場みたいなところなの。おいおい誰おいマイケル、おいちょっと待って、おい誰、え、なになに、これ主張強めの Google 職員じゃなくて、これ主張強めの Google 職員ではない、たまたま映り込む、こいつ持ってんな、持ってる、こいつ撮影してんじゃん、すごい主張強めの Google 職員やったわ。おい一応これ本物かな、確か。うわえ、これもこいつは今からミイラになるかもしれんな、かもしれんな、おいダメやそれ。はい、じゃあ次、はい、人形島。人形島、人形島こちらですね。うわやば、やばくないこの量、こんな島がある。うん、人形島は何のために作られた島？海でなんか溺死した少女、なんかクヨみたいな、はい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 、はい、そんな感じで置いたんかなみたいな、そういう諸説。いやこのさ人形のさ、うん、チョイスやばくない？チョイスやばいな、なんでこんな怖い人形ばっか置くん？ほんとね、これでもさ真ん中にさ、うん、俺の等身大パネル1個でも置けば華やかにはなるな。あ、ここに、うん、誰も人マジで来んくない？一応ここ観光名所ないけど、うん、それじゃもう誰も来んくない？いやみんな来るやろ、全世界の女性全員集まるやろ、収容できるんこの島大丈夫？沈没船？ふーん。はい、じゃあ次はね、ちょっとあんまね怖い系もうこんくらいでした、正直。あ、マジ、うん、あ、じゃあいけるわ俺。面白おかしい、ちょっと不気味な、うん、変な、うん、まあ、やつをね紹介していきます。はいはい、まず一つ目、こちら日本で撮影されました。日本か、え、これですよ。おっと、鳩人間っていうね。なるほどね、これたまたまなんか Google の人が撮影しとった系、撮影しとったところに鳩の被り物を被った貝か知らんけど、うん、それやっちゃう人たちをたきちょっとね面白く撮影しようかみたいな、ね、そうそうそう、感じで多分やったんやろうけど、うん、趣味キモ、え、どういう集まりなんこれは一体。それはそれで怖いよ、いや、うん、もうマリア普通の、うん、はいはいはい、趣味キモ。いやいや、え、いやキモいな、おい、気持ち悪いな、キモすぎるだろ。お前の趣味は何なん、ちなみに。俺の趣味は鳩の被り物を被ること。いや、鳩の会の、うん、創設者です。あ、そうでしたか、はい、気持ち悪いっすね、それ。主食は鳩です。いや、なに、それは鳩をめでる会ではないんや。違う違う、鳩を食べる会。あ、食べる会だったこれ。それそれ怖いな。はい、次行きますか、はい、次行きましょう。次、なんか日本で撮影された宇宙人。無理、宇宙人も無理な、お前。いや、俺宇宙人が一番無理やよ。じゃあちょっと、はい、宇宙人映ったらしいんで見ていきましょう、うん、はい、ここ東京ですね。東京のどこ、これ赤坂。赤坂、はいはいはい、はい、で撮影上空で、まあなんか UFO みたいな、うん、宇宙人みたいな、そうそうそう、どれだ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 、え、おっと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 、これこれ、この黒いやつ、うわ、あ、こういうタイプのやつね。そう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 、うわ、まあこちらテレビで見たことあるんですよこれ、うんうん、まあ、こちらただカラスが羽ばたいてるところのちょうど撮ったみたいらしいです。ああ、返せ俺の恐怖心を。確かにカラスじゃん、カラス、カラスがちょうど、おい誰これ宇宙人とか言ったやつ。バカじゃんお前、カラスやん、どっからどう見ても。じゃあ次行きますか、チリで撮影されたハプニング画像みたいな。チリ、はい、面白い系、チリ面白い系、あ、いいねいいね、ちょっとね不気味系続いちゃったけ、ちょっと面白いの来る。ハプニング画像、そう、たまたま映ってしまった。あーっとあらあら、自転車からちゃった、そう、こけた少年が撮影されたっていうね、ちょうどこれ多分あれよ、これ撮影者マイケルで多分半分多分このミイラになっちゃったんじゃない。
それ見て驚いてこれこけたんじゃないこれ。ああそういうこと、あのあそこの帰りにここ寄って、そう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 、もう多分半分くらい未来になってたけどそれ見て驚いてこけたんじゃない。なるほど、なわけあるギョール。これあれじゃね、ん自転車あるある、あこのさ溝にさタイヤがグググググググ現象あるじゃん、グググググ現象わかる人、これで絶対これこけたやろこいつ。うわーかわいいな俺かわいいな俺次ね、2本です。またへーっていう感じのやつです、うんうん、じゃあ見ていきましょう、うん、こちら日本の日本銀行、日本銀行、日本銀行ですね。こちらよく見てください、はい、この形、日本銀行の、おお、すげえ円って書いてあるこれ。そう円なんですよ、日本銀行上から見たら。へえ、なるほどね、すごいよねこれ。たまたまとかじゃないよね、多分たまたまじゃないでしょうね。すげえ、まあ、ちなみに言うと、はい、次くらいの1万円札は狙ってますよ。ちなみに言っときますけど、はい、みんな1万円札使わんくなる。いえ、1万円みんな使わんくなるまでコレクションしだすよ。なるほど。ちなみにあの1枚1枚表情は変えます。すごいな、1枚ずつ表情変えますよ、それはもちろんね。それめちゃくちゃ楽しんでもらいたいんで、僕もさすがにね、何億とかも写真撮らんといけないです、うん、みんなのものですから僕も頑張ります。はい、いらないっす、これもちょっとね上空から見たら僕の顔になるよね。これポンって、はい、お前の顔やっときます。はい、観光名所ですね。いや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 、心霊スポットです。じゃあ次行きましょうか、はい、うん、Google Earth で撮影されたユーマ編行きたいと思います。出た、またかい。じゃあ一つ目、はい、こちらでございます。こちら何これ、なんかねクラーケって噂されてます、巨大な。え、これはどこ、海、これ海やね。おお、すげえすげえ、こんなね、遥か彼方の海の、遥か彼方の海のクラーケン。そうそうそう、クラーケン、これ何、巨大なクラゲみたいな、まあ、巨大タコ、タコね、これ、うん、には見えんけどな、見えんな、なんかクジラみたいな感じ、には見えんけど、なんなんやろね、これなんかオーロラみたいな。オーロラ、なんかね、え、なんか神秘的じゃない、なんかすごい、いやユーマっぽくはないけどな別に、うん、次はなんか巨大ガニ、それはユーマ、でももうとんでもない大きさってこと。とんでもない大きさ、はい、まあ、こちらねちょっと今ねもう映ってるやつ消えちゃったんですよ。あ、消えた、はい、まあ、こちらこんな巨大ガニがあそこに映ってたんですよ。映っちゃったんや、これはやばいな、やばいよねこれ。これでもどっからどう見てもカニやもんね、うん、人工物でたまたまなったとかのレベルじゃないちなみにこれどこの国なの。これロンドン、ロンドン、ロンドンの海です、ね、ヨーロッパらへんなんや。へえ、はい、次、まあ有名ですよ、エリア51。出た、 UFO とかがよく出現する場所やろ。そうそう、なんか UFO の研究所とかさ、あ、研究所があるエリア51ってみたいな噂かな。あ、そうなんや、うん、2013年くらいまではね、うん、もう世界に隠されちゃったような場所。あ、そうなんだったんですけどね、まあ、秘密にされちゃったのが最近になってあれなんやね。そうそうそう、どんどんね、あの噂も広まったし、うん、もうどうでもいいやってことで、うん、なんか噂ではね、なんか宇宙人と会ったりさ。あ、ここで。そうそうそう、本当はもう宇宙人とかとも交信は始めちゃったりするんかかもしれませんよね。おっと、なんだなんだ急にスイッチ入ったの。まあなんかグレー型の宇宙人とかと会ったりなんかね。グレー型ね。え、どうやった、エリア51。何が、ん、宇宙人じゃん、俺がグレー型の宇宙人っていう、うん、え、だってあれグレー型ってさ、うん、頭ツルツルやん、うん、うん、どうでしたエリア51は。違います。あ、違う、はい、あれ、あの僕グレーじゃないですよ。あのハゲてもないんで、割とフォルムに超よ、ね、あのグレーと俺同一人物を持ちた、うん、ずっと俺そうやって接してました。あ、違いました。あ、違いますか、うん、違います、あの僕人間です。あ、人間やった、すいません、なんか、はい、じゃあラストね、うん、こちらね、まあ、最近ね結構広まったんですけど、ひろゆきさん、はい、こちら Google マップに映ってました、なんと。おっと、ひろゆきさんが、見えますか、もう、うん、見えますね、うん、うん、ひろゆきやん、ひろゆきすぎるわお前。いやいや、分かりやすすぎるやろ、ダメやろこれ。いや俺思うんやけどさ、うん、Google マップってさ顔一応全員モザイクされちゃうやん、うん、分かる人には分かるくない、プライベート侵害しちゃうやろこれ、まあ、確かにもうダメと思うよね、顔こんなモザイクじゃ、うん、俺一個思ったわ今、何、全員俺の顔を当てはめればいいんじゃねこれ。ああ、モザイクじゃなくて、そう、全員の顔がお前の顔になる。そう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 、いや そんなことしたら Google の株が大暴落。あ、みんな使わんくなるじゃんお前の顔やったら。いや使いたくなるやろむしろ。使いたくなら俺ら買っちゃうか Google 株。だからあれか、それインサイダー取引になるな、お名前になっちゃうから気持ちいい本当に。じゃあ、うん、
俺の顔は当てはめる方がいいか、代わりにあのはい僕のねあの顔の壁紙素材ちょっとね概要欄に貼っておくんでぜひ皆さんあのダウンロードしてね壁紙してください。幸運が訪れます。不幸です。